動画開始。月曜日からの寒波のため来ました潜水鏡アイスクライミングに行く予定ですが、あまり凍ってません。今日のメンバー、私と松浦さんと相棒とタコさん、そして愛媛ナンバーの車が2台。登山でしょうか、アイスでしょうか。雪は雪景色でございます。噴煙は向こうに行ってます。大丈夫、噴煙は大丈夫、風向きは大丈夫。以上でございます。